ヤマト魂が守ってくれるさ。はい、コズの趣味部屋へようこそ。今回もね、開封動画撮っていきたいと思います。今回はね、もう見えてますが、ここにね、墓場の画廊、はい、墓場の画廊っていうところからね、荷物が届きました。はい、そちらが何かっていうのをね、お見せしたいと思います。とりあえず中身をね、開けますと、こういうね、サンキューっていうね、手紙が入ってます。手紙とともに、これはなんかステッカーっぽいですね。はい。墓場の画廊のステッカー。はい。こちらが入ってます。裏には、ハリウッドザコシショー。はい。こちらのチラシが入ってますね。はい。ライブですかね。はい。で、こちらが中身なんですけれども、はい。これね、墓って書いてあって、袋。はい。墓袋ですよ。福袋ならぬ墓袋。はい。まあ、と言ってもね、買ったのは福袋っていう形で買ったんですけれどもね。そしたら、墓袋って書いてありますね。はい。で、こちらはね、はい。ここに書いてあります。墓場の福袋、筋肉マンって書いてありますね。税込み1万円ということで、はい、1万円分じゃないんですけれども、まあ、それ以上の金額のものが入ってるとは思うんですけれども、何が入ってるかっていうのがわからないんでね、福袋ということで、まあ、一応年明け前に注文したんですけれどもね、届いたのが本日ということでね、はい。まあ、とりあえずこちらをね、開封していきたいと思います。はい、とりあえずね、ここのテープをカットしたんで、ちょっと出してみたいと思います。果たしてどういう感じで入ってるのかね、一つだけ入っているのか複数入っているのか分かりません。はい、とりあえず手探りでね、いきたいと思います。あ、ちょっと手前にね、一個袋がありますね。ちょっと取り出してみたいと思います。せーの、かかったぜ。はい、こちらはなんだ。とりあえず筋肉マンのロゴが入っているんで、まあ、ロゴっていうか半券シールなのかな。あ、でもちょっと待って、これだけで8500円もするんだけど、これなんだ。はい、こちら今袋から出したんですけれども、どうやらこう取っ手があるってことはバッグっぽいね。あれ、もうちょっと待って、あれ、バッグって言ってもこれ、え、これだけ柄もなんもないぞ。え、こんなに、なんだこんな、なんか細っこいバッグですね。え、これはなんだ、秩父ん、秩父じゃない、え、なんだ、こん七、え、これは、あ、でも筋肉マンだ。中身が筋肉マンの漫画のコマとかになってますね。うん、原作の柄になってます。これ何を入れるの。あ、すげえ深い、これ、すげえ深い、なんだこれ、これ何を入れるんだろう。ちょっと何を入れるのかがちょっとよくわからない。でもね、本当中身の柄がね、ほんと筋肉マンなんで、うん。まあ、これでも、旗から見たら何かわかんない、これ。うん、まあ、でも、何かに使う用途があって、それを使う用だったら、これは使いやすいですね。うん。生地もすげえしっかりしてる。うん。剣道の防具みたいな材質。はい、これが1個目ですね。これで8500円。もう結構すんな、これ。素材がいいんでしょうね。続きましても、何もこれ、なんかあともう1個しかない気がするんだけど、なんかでっかい箱物が1個あるんですけれど、多分これ出したら終わりっぽいんですよね。とりあえず出してみたいと思います。いきます、せーの。あ、突っかかる。
せーの、よっ、止まってくださいね。はい、とりあえずね、箱の上にはすげえマスキュラーマスク、接触冷感、抗菌防臭、銀イオン、悪魔将軍、俺の大好きなフリーサイズ、悪魔将軍っぽくなってるんだねえ、これ良くない？あ、すごい、これなんかほんと突起みたいになってる。え、これ何？何回洗っても使えるやつか。おお、すげえ、超人強度1500万パワー悪魔将軍ゴールドマン、パーフェクトジョージ、出身天上界、こんなことまで書いてあるんだね。戦闘モードオン、筋肉マスク着用で超人パワーを手に入れろ。あ、でも筋肉マンの世界観をモチーフにしたあらゆるフェイスマスク、あ、これ何回でも使えるやつだ。あ、これ何気にいいね。これ嬉しいやつだ。しかも悪魔将軍、俺の大好きな。これはいくらとかは書いてないね。でも何回でも使えるし、うん、まあキャラモンで結構しっかりしてるんで結構高そうですね。はい。で、もう一個入ってたのがこちら。すげえ。ウォーズマンだよ。ウォーズマンのマグネット。超金マグネット。わ、これすっげえ高価。ウォーズマン。かっけえ。なんだこれ。あ、これ1300円って書いてある。工芸技術で作られた美術工芸品。ああ。これすげえかっけえ。はい。で、すいません。箱物の前にね、なんか入ってました。雑誌。プレイボーイ。雑誌入ってたよ。プレイボーイが入ってましたね。これは何でしょう。筋肉マン。今ちょっと後ろがちょっとあれですね、映せないうん、筋肉マン、あー、なるほどね。超人総選挙とかいろいろ筋肉マン特集があるからっていうことでしょうね。プレイボーイが入ってましたよ。はい。で、あともう一個。あ、こっちは筋肉マンだ。筋肉マンのマスク。マスキュラーマスク。燃えるフェイスマスク。ザ・マン。何、ザ・マンって。え、なんだろう。筋肉マンじゃないのこれ。かっけえな、なんか。黒に金。これめっちゃかっこいい。柄が。うわ、ザ・マン強え。ストロング・ザ・ブドウ。あれ？ビッグ・ザ・ブドウじゃないの？最近の筋肉マン見てないんだよね。うん。コミック続いてますけどね。ちょっと読もう思ってね、読んでないんですよ、まだ。超人強度9999万パワー。パーフェクト超人、出身天上界。何？ストロング・ザ・ブドウが何？つけてるマスク？おー、これは知らんかったな。はい、マスク2枚目です。はい。このご時世ね、うん、使えるものでよかったですね。はい、箱物、こちら。はい。これはあれじゃない？ナチグロン。ブヨブヨ原作ブラック。なんだ？マスキュラーコレクションっていうシリーズのやつですね。CCP の。ナチグロンじゃないかな。まあ、これはまた別の機会に開封動画として上げさせていただきます。うん、はい。で、肝心のもう一個でっけえ、最後ね。
最後でっけえ袋が、袋じゃない箱があったんですけれども、それがこちら、はい、CCP のマスキュラーコレクションの箱物が入ってました。キャラが何なのか分かんない、キャラなんでしょう、せーの、ドゥルン、分からない、分か、うわ、スーパーフェニックス特別カラー、あふれる知性バージョン、わあ、スーパーフェニックスじゃん、スーパーフェニックスのフィギュアですね。わあ、これなんだろう、わあ、めっちゃ気になるやん、これ。これはちょっと当たりじゃないかな。だってこれで全部で、だって1万円でしょ。これだけで、謎のバッグだけでこれで8500円しますからね。それにこれとかね、こういうマスクとかいっぱい入ってて1万円、これめっちゃお得じゃん。こんなん大当たりいっちゃおうかな。とりあえずね、このナチグロンとこちらのスーパーフェニックス、こちらは別動画として上げさせていただきたいと思います。ですのでね、この機会にぜひね、チャンネル登録してね、お待ちいただければなと思います。はい、ということで今回はね、墓場のガロウから買いました福袋ならぬ墓袋、はい、こちらの中身をね、開封させていただきました。いや、これはめっちゃ当たり。福袋やっぱね、面白いね、こういうドキドキ感がね、味わえるのがいいです。はい、ということで今回は以上になります。ご視聴どうもありがとうございました。